玉かろうじて雪が降るのがあったんですけど、めちゃくちゃ寒いっすよ。風が冷たくてちぎれそうです。やばいっす、全身寒い。いやでも大変ですね、こんな時に寒い。早く家帰って温まって、温かいもの食べますよ。今日モネちゃんね、ぶどう館ですよね。でも関東は雪が積もんなくて本当良かったなと思いますよ。快晴ですけど、寒いですけどね。でもめちゃくちゃ寒いですけどね。日本全国から集まってんだろうなと思うんですけど、お客さんがね。いや、僕の視聴者の方でも、ね、行ってる方は何名かいらっしゃるみたいなので、ぜひいち早くね、感想なんかをね、LINE でいただけたら、僕はちょっと嬉しいななんて思ってますんで、ちょっとお待ちしておりますよ。ついでにこの寒い中、僕は、ちょっと薬もらいにパッと出かけたんで、そのついでというか、買ってきました、本屋で、リンネ。モネちゃんがね、こうやって表紙なんですけど、リンネよく出てますよね。こんな感じでね、モネちゃんがね。まあまあ、で、買ってない方もこれから買おうかなと思ってる方もいると思うので、あまり、内容は言えませんが、服ですね、これはね、やっぱりね、自然体の服が多いらしいですかね。珍しいモネちゃんのパンツ姿とかあるんですけど、その中からちょっと抜粋、ちょっとだけね。初めての武道館コンサートを控えています。今日なんですよね、歌手としてね。もう緊張で今から胃が痛いです。笑い。でも武道館なんて次にいつ建てるかわからないし、悔いの残らないようにと思ってデビューから今までを振り返れるようなセットリストを組みました。久しぶりに歌う曲もあるし、頑張らなきゃ。でも、きっといつも通りにやれば大丈夫だと思いますと。演技と音楽2つのジャンルを行き来することで得られるものも大きいと上白石萌音さんだそうです。あとまあ2023年はどんなことが目標かというので、お仕事でたくさんの人に出会う分、自分だけの時間は心を調律する時間にしたい。私の場合、暮らしの中で少しでも本を読める時間があるとほっとするので、そこがくつろげているかどうかの基準ですね。疲れているとなかなか頭に文章が入ってこないこともありますが、そういう時は今じゃないんだなと、読むのをやめて漫画を読んだり、短いエッセイを読んだりしてます。好きな作家は一人に絞るのは難しいですが、この前撮影でタイへ行った時に松浦弥太郎さんの場所はいつも旅先だったと思って行ったのですが、旅先で読むのにぴったりで、その本を読むのに適した場所とタイミングってありますよね。これ、タイに行ったってのは、ね、タイに行ったってのはあれですよね。セカクラのモネちゃんのシリーズというか、タイ行って、ビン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 ってビンってされたり、酔っ払ったり、あと、象になんか乗っかったり、なんかいろんなことしてた、あのタイの時のロケってことですよね。あ、その時に読んだ本ってことなんですね。そこがポチッとハマった時に読書ははかどる気がします。家にはクラシックの古典からエッセイ、漫画までいろんな分野の本がありますが、やっぱり知らないことを知るのは面白い。他の人の考え方に触れることはお芝居の勉強にもなるので、私にとっては欠かせないライフワークですということで、また本のね、ことを、まあ、おっしゃってると。まあでもこのリンネの表紙のモネちゃんの、ちょっとメイクは僕はいいなと思います。ほっぺをちょっとピンクにしてるんですけど、肌が綺麗なんですよね。まあ若さなんだろうな。まああと、あの化粧品のせいですかね。あれ肌ツヤが良くなりますからね。これは、ね、特集は明るい方へっていう特集ですよ。ね、明るい方へ。春光って言うんですか、春の光とかで。春光の眩しさにパッと手をかざす上白石さん、モネさん。色とレースの可憐な装いが春を連れてきてくれました。光と影の中で凛と立つ姿は心が洗われるよう、この一年が素晴らしい年になりますよ。明るい方へご一緒にっていう感じなんですけど。まあ、春を連れてきたっていう場合には今めちゃくちゃ寒いですからね。春を連れてきたというより、寒波を連れてきた感じですよね、日本列島がね、なんか。いや、もう、
めちゃくちゃ寒いですよ。いつまでこの寒さ続くんだろうなと思います。もう、モネちゃんが言うように春を連れてきてくれるかのように、本当に春が待ち遠しいですね。2月になったらもうちょっと暖かくなるんですかね。まあ、昔のイメージからすると、僕は2月の方が寒いイメージなんですけど、今どうなんですかね。12月、1月が寒いの。3月ぐらいになると今年は桜の咲くのが例年より早いっていう話なんで、予想がね、開花予想が。なので、3月になると暖かくなるのかなと思ってるんですけど、ただ、今はピークに寒いです。とにかく。